今回の動画は N サインの和田くんがなんと日本の雑誌に登場するということで、その情報ですとか N サインのメンバーが出演するドラマの情報、さらに DVD の発売も決定したということで、その情報もお届けしたいと思います。 N サインの最新情報一気にお届けします。 N サイン応援してる方、ぜひぜひチャンネル登録高評価よろしくお願いします。本題の前にですね、皆さんご存知とは思うんですけれども、東ハトのソルティっていうお菓子あるじゃないですか、クッキーで、多分エンサペンの皆さんはすでにね、食べたことある方たくさんいらっしゃると思うんですけれども、私もせっかくだからソルティ買って食べてるんですよ。めっちゃ美味しくないですか？Nサインの曲名と一緒だからという理由で買いましたけれども、すごい美味しくてびっくりしてます。クッキーなんですけれども、クッキーってそんなに何枚も食べるもんじゃないじゃないですか。大人になるとね、水分も奪われますし。なんですけど、このソルティめっちゃ美味しいから、なんていうんですか、普通のクッキーより軽いんですよ。なんでどんどん食べちゃって、気づいたらもうね、一パックなくなっちゃうっていう、ほんと危ない。気をつけないともうね、食べ過ぎちゃうっていうぐらい美味しいんですよ。皆さん結構もう食べたことあると思うんですけど、もしエンサペンの方でまだソルティ食べてない方がいらっしゃったら、ぜひ食べてみていただきたいですね。全然私東ハトの回し物ではないんですけれども、まあ好みとかもねあると思うんですが、ちょっとしょっぱいクッキーなんで、もう甘いしょっぱいで止まらないんですよ。ぜひぜひね、ちょっとね、食べていただきたいなっていう話を今日はしたかった。この収録をする前も一回ソルティ1枚食べてから私喋っております。 N サインの活動が 1,2,3月、もう怒涛のようにあったので、ちょっと皆さんエンサロスっぽくなってませんか？大丈夫でしょうか？ちょっと今あれですよね、準備期間っていう時期に入ってはいるかなと思うんですけれども、アイドルラジオ私行けなかったんですが、幕張どうでしたでしょうか？視聴者さんで参戦された方たくさんいらっしゃったんじゃないかなと思います。2曲ぐらいずつやったみたいですね。まあ真っ平なね、幕張メッセなんで、皆さん見えたかな、どうかなとかって気になったり、あとは先輩方とね共演するって、そんなに今まで N サインなかったので、 K-POP アイドルの皆さんと共演してる感じはどうだったのかなとか、まあ配信がないのでね、ちょっと内容が見れてなくて、すごい気になってます。ぜひぜひ行った方教えていただけたらなと思います。準備期間ではありますが、いろいろこうね、情報は解禁されておりますので、その最新情報をもうお届けするというのもお茶会 TV の役目でございますので、お届けしたいと思います。まずはゼップツアーのファイナルでもお話ありました、 N サインのドラマですね、アベマの方で放送されるということですが、そちらの情報が解禁になっております。まあ、ハンジュンくんがメインキャストに決定したということで、メンバーも、まあ、全員出演するということなんですね。はい。で、新ジャンルのヒーリング ASMR ドラマ、サウンドキャンディ私を満たす君の音というドラマみたいですね。で、男女が愛と友情を取り戻す青春ファンタジーロマンスということのようなんですが、まあ、青春ファンタジーロマンスは全然いいんですけれども、私が気になっちゃったのは、新ジャンルのヒーリング ASMR ドラマということで、ASMR ドラマってどういうこと？っていうところですよね。ASMR は K-POP 好きの方とかはね、皆さんよくご存知と思うんですけれども、なんか高性能のマイクのことですよね。で、私そんなに、ASMR 得意じゃないんですよ。得意じゃないって言い方あれかもしれないですけど、韓国の方って結構ね、音を立てて食べるのとか、そんなに気にしないんですよね。K-POP のコンテンツとか見てるとわかると思うんですけれども、でも私結構気になる人で、で、ASMR とかで食べてる音とかをこう伝えるみたいなコンテンツって結構あるじゃないですか、K-POP アイドルのものって。そんなに私ハマらなくて。だから ASMR でドラマするって、ちょっとどういうことなんだろうみたいな。ね、でもヒーリングだから、癒しっぽい音がいっぱいこうね、入ってるのかな？なんか川のせせらぎとかね。全然わかんないですけどね。ちょっとまだ情報がね、ないんで、あれなんですけど、まあ、どんなドラマになるのか、ちょっと楽しみではありますね。普通のドラマではないということなんじゃないかなと思ってます。そしてなんとですね、和田くんが、日本の雑誌に登場するということで、すごいですね。バーフアウトって読みするんですかね。音楽と映画と新しい世代の表現者に迫るマンスリーマガジンということで、そちらの雑誌の5月号に和田くんが掲載されるということですね。4月17日発売なので、もう少し
ですね。ツイッターの方でね、情報解禁がありました。デビューを控える K-POP グループ N サインからカズタさんご登場ということで、雑誌のシューティングが初めてというカズタさん、嬉しそうに撮影に挑まれていたのが印象的でしたっていう風にツイッターでありましたね。で、インタビューは2月発表のソルティやご自身のこと、これまでの軌跡について本誌に収まりきらないたくさんの思いをお話しいただきましたと。ZEP ツアーの開催やメンバー全員が出演するドラマの放送も決定と、大躍進中の N サイン、デビューが待ち遠しいですということで、すごいですね。日本の雑誌にインタビューで、しかも単独で登場するって、これちょっとすごくないですか？あとね、この写真のビジュアル。やっぱりね、雑誌の写真って結構いいんですよね。コンセプトフォトとかより、雑誌の写真の方がいい時って結構あるんですよ。これね、K-POP あるあるだと思うんですけど、やっぱファッション誌とか雑誌に出ると、ああ、写真いいなっていうこと多いので、どんどん出てほしいなと思うんですけれども、まあ今までね、ネットのコンテンツのインタビューとかはありましたが、雑誌のインタビューって、しかも日本の、すごいですよね。まあ、N サインは琉球新報にも沖縄タイムスにもこの ZEP ツアーのことが掲載されたということで、もう地元紙コンプリートしましたから、すごいですね。あの日本のメディアにどんどん出ていますよね。やっぱりピークタイム見てる方は皆さん感じてらっしゃると思うんですけど、どんなに実力があるグループでもやっぱり何か人を引きつける話題性だったり、こう、まあ、事務所のプロモーションもそうですけれども、プラスアルファで何かがないとなかなかこう上に登っていけない世界、厳しい世界だと思うんですけれども、 N サインは本当にカズタ君という存在がすごくやっぱり日本の活動において大きいじゃないですか。もう私があえて言わなくてももうね、皆さん重々感じていらっしゃるところではあると思うんですけど、やっぱりカズタ君っていう存在がいるからこそ今これだけ日本で活動がこうできているし、ファンがたくさんいるっていうのは大きいと思うんですよね。もちろんメンバーの魅力も素晴らしいですし、実力も素晴らしいと思うんですけれども、まあ、カズタ君の存在って大きいと思うんですよね。あのウリチブでバズったのもそうですけれども、だからね、本当にね、 NCH の代表さんはカズタ君見つけてよかったですねって思いますけど、本当見つけてくれてありがとうございますっていう気持ちもありますし、だからこれからいやどんどん、もしかしたらカズタ君単独のお仕事も、まあ今もね結構こうインタビュー系ってやってますけど、増えてくるかもしれないですね。まあ、前もちょっとお話しましたが、カズタ君が憧れてる NCT のユータ君も結構最近お一人でバラエティ出たり、活動がどんどん増えてるじゃないですか。で、 K-POP アイドルの活動の仕方もどんどん変わってきているんだと思うんですよね。 K-POP グループの日本人メンバーの方って結構ねたくさんいらっしゃいますけど、あの日本でそういう方たちが単独でお仕事するっていうのはそんなに多くなかったんじゃないかなっていう気がするんですよね、私が知る限りでは。まあ、K-POP がこれだけねもう日本で流行ってるので、活動の仕方もどんどん変わっていくんだろうなと思いますし、そういう意味ではカズタ君もあのもうグループでの活動ももちろんそうなんですけど、で韓国での活動ももちろん大切なんですけど、まあ、日本でも一人でいろんなお仕事をしていくっていう機会が増えていくのかもしれないですね。はい、あのこのね雑誌のインタビューもすごい楽しみだなと思います。そしてなんと DVD の発売が決定いたしましたね。情報が解禁されましたが、あのサイトも皆さんご覧になったと思うんですけども、まあ字が小さい、私だけでしょうかこの字の小ささにビビったのはもうね本当ね、この年になるともう小さい字を見るともうね、なんかちょっと眉間のあたりがなんかムズムズってしてきてちょっとしんどいんですよなんですけど、もう読みましょう小さい字を、もうそこにしか書いてないから。ちょっと小さい字をめんどくさいと思われた方、私読み上げますので、ちょっと私の音声でどうにか情報を把握していただけたらと思います。まあ、N サインファースト ZEP ツアーフォトブック with ビハインドハイライト DVD の発売が決定しました。価格は6490円ですね。皆さん推し活にはお金がかかりますはい。で、あのまずは DVD ということなんですけれども、 N サインファースト ZEP ツアーのフォトブックがつきます。そしてビハインド&ハイライト DVD が60分ということですね。もちろん日本語字幕もついております。はい。で、フォトカードが7種類セット、そしてポストカードも7種類セットで、ポスターが1枚ついていて、クリアカードが全7種類のうちランダム1枚ですね。で、あとフォトフレームが1個ついているということで、はい、すごい盛りだくさんですよね。あの最初6490円かと思ったけど、いっぱいついてるので、まあまあまあこれぐらいのお値段なのかなという気はします。今回先行販売ということで、あの特典としては 10% 割引
そしてポラロイド写真全7種類のうちランダム1枚ついてくるそうですね。でさらにランダムでメンバー直筆サイン入りポラロイドがついてくるということです。商品に関して説明がありますが、ファンの皆様の熱い声援に支えられて犬サインファーストゼップツアーフォトブックの販売が決定いたしました。ファンの皆様との情熱的なステージの犬サインはもちろん、ホテルから会場へ向かう犬サインの姿から、リハーサル、ご飯タイムなど普段では見られないバックステージの犬サインの姿まで、ゼップツアー中の犬サインの一日をそのまま詰め込みました。今回の N サインファーストゼップツアーフォトブック with ビハインドハイライト DVD は、ゼップツアーでファンの皆様が見せてくださった熱い声援にお応えしようという気持ちでたっぷりの構成でご用意しました。はい。で、本商品は事前に注文いただいた数量に合わせて制作されるリミテッドエディションのため、この機会をお見逃しなくということで、まあ、今回先行販売ということなんですけれども、4月15日の17時から4月30日の23時59分までの間に注文しないといけないということですね。さらにこの商品は事前に注文いただいた数量に合わせて制作されます。販売期間後のご注文はお受けできませんので、あらかじめご了承くださいということで、まあ、先行販売とは言いながらも基本も受注生産みたいな感じということですね。もしかしたらあまりにも注文が多かったらこう追加生産とかあるのかもしれないんですけど、基本的にはもうね、この期間に注文した分しか生産しないってことですよね。だからこうお忘れないようにしないといけないですね。4月30日ってもうあっという間になっちゃいますからね、油断すると。まあ皆さん油断しないと思うんですけど、私ペンライト買い逃したみたいに結構ね、何でも油断しちゃう派なんで、気をつけたいと思います。15日すぐですもんね。いや、嬉しいですね。写真集ってお話あったのはこれだったんですね。まあ、しばらくね、ちょっとね、生で見れる機会が空いちゃうかと思うので、DVD で楽しもうかなと思います。はい。まあ、もう皆さん気になってるのはやはりデビュー日じゃないですか。もうデビュー日の話何回するんだ、お茶会 TV はって思うかもしれないですけど、もうしつこく言います。デビュー日が本当に気になってます。4月中にはね、もしかしたら何かしらの情報はあるかもしれないなと期待しながら、はい、待っていたいと思います。これからもお茶会 TV N サイン応援してまいりますので、ぜひぜひチャンネル登録高評価よろしくお願いします。